お、めっちゃいいじゃん。本当？うん。1年ぶりに浴衣着た。去年と全く同じやつだよね。ね。いい感じ。いいじゃん。今日はすごく楽しみにしてた花火大会に行ってきます。2ヶ月前ぐらいからチケット取ってたよね。ね。めっちゃ似合っとるよ。レンも早く帯つけなきゃ、これ。レンの帯早くつけなきゃ。早く来て。来て。ちょっと待って。なんかおかしいなの？しびれた？はい。じゃあそれどう？あ、いいじゃん、こう見て、かわいいよ、横の帯の感じ。本当だ。よし、そしたら今から花火大会の会場に向かっていきたいと思います。じゃあ今日の Vlog スタート。バイバーイ。すごい、駅に着いたけど人がすごい。はい、到着しました。到着もうちょっと歩く。もうちょっと歩け。人がね、もうやばい。すごい、去年よりも人多い感覚ね。だよね。なんかさっき道端になんだっけ、焼き鳥とか売ってたから焼き鳥買いました。僕も買ったけど、枝豆と焼き鳥。飲み物だね。飲み物買わない。自動販売機ももう釣り線がないとか、あとコンビニも行列で何も買えてなくて、飲み物だけ買って向かいます。行こう。ようやく食材も飲み物もすごいよ、めっちゃある。ね、食材すごい買って。でも今日なんかそんなに暑くなくてよかったね。最近37度とかずっとあったけど、今日そんな多分32度ぐらいかな。確かに今もう30度切ったかな。まだ切ってないか。意外に32度ぐらいあるんじゃない？確かに風体がバグってんだよみんな。もう暑すぎて最近ね。これ32度。マジ？うわ。でもなんか気持ち涼しいけどね。そう、涼しく感じる。32度でよかったよかった。あとちょっとで会場が見えてきました。なんか後ろ姿もいいね。そう。うん。なんか手にゴミ持っとるみたい。ゴミ袋もう終わった後みたいな。でも僕今年初めての花火大会。俺今年2回目の花火大会です。こっちがずっと河川敷になってて、この奥でやる感じだよね、花火を。あともうちょっとで席に着きます。結構人が多くて進みが遅いけど、でもなんかそんなにぎゅうぎゅうじゃなくていいからいいね。なんかもう夕焼けもすごい綺麗です。夕焼けが綺麗。来ました。本当にギリギリで着いて、これから花火打ち上がるので。お、まだ結構近いよね。こういう感じ。結構多分この目の前から上がるんだと思う。うわすごい。何？すごい。うわキャプテンピカチュウ花火。うわピカチュウだ。偽物のピカチュウみたい。おお、綺麗。おお、高っ。うわうわやば。
疲れ様です。あれちょっと首元開きすぎかなそれ。ドドン。いいじゃん。いいじゃん。暗いな。レンに大反対されたバッグです。え合ってないもん。だってもう一個の巾着の方にしてたらその歯ブラシ入ってるとか言うから合ってないと思います。めちゃめちゃすごかったね。今花火大会がちょうど終わってこれから帰るところですが、どうでした花火大会は。感想は。めっちゃ綺麗だった。てか最後5分がやばかったね。今まで見た中で一番首が疲れた。ずっとこうやって上向いてたよね。首がっていう感じで今から大量の人混みの中をかき分けて家に帰りたいと思います。じゃあバイババイバイ。花火が終わって31に来ました。美味しそう。何味だっけ。キャンディー。甘そうだね。ちょっとパチパチする。美味しい。待ってパチパチするの嘘だ。ポッピングシャワーじゃなくて。あ、そうだ、ポッピングシャワー。それはパチパチしないじゃない。おたがし。どう。美味しい。小豆。僕の推しの小豆だ。何それ。ピカチュウ。ピカチュウ。僕はもうほぼなくなっちゃいました。で、ね。